はい、今日は今お使いのノート PC をさらに使いやすくする、製品の紹介でございます。これノートパソコンのスタンドですね。こんな感じで MacBook 使ってるんですけれども、MacBook を載せて使うことができる、スタンドを今回購入してみましたので、紹介したいと思います。いびつな形をしたパッケージに入ってます。では早速開封していきます。これ梱包が結構いい感じでね、まあ取り出しにくかったっていうのはあるんですが、結構梱包自体は結構丁寧にされてるなって感じましたね。結構パッケージのデザインとかもシンプルでいい感じだなと思いました。はい、こんな感じですね。まあ見ていただいて分かる通り、アルミ製なんですよ。 MacBook とか同じアルミ製で、あの丈夫で、高級感があって、まあ、安っぽさとか感じないという非常に高級感のある、ものになりますね。はい、こんな感じでトップには、排熱の穴があって、裏には配線などを通すような穴があります。で、底面とトップの部分には、滑り止めがついているので机とかパソコンが滑らないようになってます。あとこの先っぽのところもパソコンがずれ落ちないようにしっかりストッパーがついてるって感じですね。はい、こんな感じで、ノートパソコンを載せて、使うことができると思いますね。かなり頑丈なのでノートパソコンを載せるぐらいでは、まあ、びくともしないっていう感じで、結構こうやって手を置いてもあまりしなったりはしなくて、ここでタイピングしても別に不快感はね感じませんでした。こうやってアルミなんで、あの特にアップル製品とかと相性がいいですね。シルバーのものを買ったんで MacBook とちょっと色が合ってないですが、こんな感じで非常にね統一感あります。これ MacBook の色と同じくスペースグレー、シルバー、ローズゴールドみたいな感じの配色なんで、そこからね、あのパソコンと合う色を選んでいただければいいなと思います。こんな感じで、ね、高さは出るんですけど、パソコンの下に何も物がないので、まあ、結構すっきりした印象になります。その代わりこのスタンドはね、折りたたんだりとかそういうことできなくて、結構あと重いので、家のデスクに置いといて、使うっていう感じのものになりますね。でこれのいい点として、ノートパソコンをデスクに直置きして、作業してるとこんな感じです。背中が丸まって縮こまった感じになって、作業してるのがお分かりいただけると思うんですが、先ほどのこのスタンドを使うとこんな感じで背筋が伸びて、結構姿勢も良くて首とか腰とか痛くならないで健康的に作業ができるっていう感じの、やつなんですね。でいいなと思ってくださった方、ぜひ高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。あと他3つの YouTube チャンネルと、Twitter、Instagram もやっております。概要欄にねリンク貼っておくので、そちらから、フォローとチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではまた次の動画で会いましょう。